バンバンジーを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、バンバンジーを作っていきたいと思います。通常ね、バンバンジーはちょっとクリーミーなね、ごまだれがかかってると思うんですが、今回はね、さっぱりとしたごまだれを作って仕上げていきたいと思います。さらにこちらはですね、火を使わずに簡単に作ることができます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめにタレ以外の材料をご紹介します。材料はこちらです。鶏ささみ、きゅうり、トマト、料理酒、こちらの材料を使って作っていきます。まず鶏ささみですね。こちら3本で約 190g です。こちらは目安にしてみてください。そしてバンバンジーのトッピングにトマトときゅうりを添えたいと思います。料理酒に関しましては、今回ね、バンバンジーのささみはレンジで加熱していきますので、その時に使用していきます。それでは続いてタレの材料をご紹介します。材料はこちらです。すりごま、長ネギ、生姜、お醤油、お砂糖、お酢、味噌、ごま油、こちらの材料を使って作っていきます。まずですね、タレなんですが、今回は手軽にすりごまを使って作っていきたいと思います。バンバンジーはね、よくね、練りごまを使ったりするんですが、今回はね、手軽なすりごまを使用します。そしてその他に、ちょっとさっぱりとした仕上がりにするために、長ネギと、あとは生姜もすりおろして入れていきたいと思います。生姜は今回生のものを使ってますが、チューブタイプのものを使っていただいてももちろん OK です。そしてお砂糖ですね。こちらはきび砂糖を使います。きび砂糖はね、少しコクが出るのできび砂糖を使ってますが、こちらは上白糖でも大丈夫です。お好みの通りを使って作ってみてください。そして隠し味のお味噌ですね。こちらはだし入りの合わせ味噌を使います。こちらの味噌はですね、お好みのものを使っていただいて OK です。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まずはじめにね、こちら鶏ささみをレンジで加熱していきます。今回はね、手軽にレンジを使いますが、お湯で茹でていただいてもどちらでも OK です。まずね、耐熱の容器に鶏ささみを並べてください。そしたらここに料理酒を回しかけます。今回ね、料理酒を使ってるのは、料理酒はね、塩分も入ってるので軽くね、下味をつけることができます。もし普通の清酒とかを使う場合は、塩で少し下味をつけてからね、回しかけてみてください。このように全体に浸して、そしてふんわりラップをかけます。一箇所ね、空気の出入り口を作っておいてください。このようにね、料理酒をかけてレンチンすることで、ふっくらと柔らかい仕上がりになります。それではまずこちらを電子レンジ 600W で1分30秒加熱します。はい、1分30秒加熱しました。そしたら一度ラップを外します。今ね、このような状態です。そしたらこちらを一度ね、裏返してください。やけどしないようにね、注意しましょう。そして裏返したらもう一度ふんわりラップをかけて、また1箇所空気の出入り口を作っておいてください。そうしましたらこちらも同様に電子レンジ 600W で1分30秒加熱していきます。はい、加熱しました。ラップを外します。たまにね、バチッとお肉が弾けてくる時もあるので、やけどには十分に注意してください。これで一度ね、菜箸などを使ってきちんと中心部分にもね、火が通ってるかチェックしてください。はい。で、これでね、火が通ってれば OK です。もしまだ火が通っていない場合は、もう少しね、加熱してみてください。そしたらこちらね、今まだ熱々の状態なので、このまま触れるぐらいになるまで粗熱を取ります。それでは続いてタレを作っていきます。まずですね、長ネギをみじん切りにしてください。やりやすい方法でね、やっていただいて OK です。では切っていきます。はい、長ネギはこのようにみじん切りにしてください。そしたらこちらボウルに入れます。このように入れてください。では続いて生姜ですね。こちらはまず皮を剥きます。皮付きの状態でもね、どちらでも OK です。はい、そしたらですね、こちらすりおろして入れてください。細かくね、刻んで入れていただいても OK です。こうやってね、すりおろしていただいた方が香り高くてね、美味しくなると思います。
はい、このようにすりおろしてください。あとはね、調味料を合わせていきます。ここにすりごま、あとはお砂糖、そしてお醤油、あとはお酢、そしてお味噌、あとはごま油ですね。こちらを加えてよく混ぜましょう。お砂糖のね、シャリッという感じがなくなるまでしっかりね、混ぜてください。あとね、味噌も塊にならないようにきちんと混ぜましょう。はい、 OK です。これでね、ごまだれの完成です。あとはお好みでね、味見をしていただいて、味の濃さなどはね、調整していただいて OK です。それでは続いてトッピングに使うきゅうりを切っていきます。まずきゅうりなんですが、このようによく見ていただくとボコボコしてる方と、あとはつるっとした方があると思います。こちらはね、つるとつながってた方になるんですが、まずこのね、つるっとした方の先端をだいたい1センチから 1.5 センチ切り落としてください。そして切り口をこのようにこすり合わせます。そうするとこんな感じでね、白いアクが出てきます。このようにアク抜きしていただくとえぐみが取れてね、美味しく召し上がっていただけます。だいたいね、30秒から1分ぐらいやってみてください。はい、でこれでね、もうあんまり泡が出てこなくなったら OK です。そしたら一度こちらを洗ってください。はい、でこのように洗ったら反対側の先端を切り落として、そして斜めの薄切りにしていきます。だいたい5ミリ幅ぐらいで切ってみてください。はい、 OK です。そしたらくるっと縦に回転させて、そして細切りにしていきます。また5ミリ幅ぐらいで切ってみてください。きゅうりはこのように切ってください。それでは続いてトマトですね。こちらはスライスしていきます。まずこのね、ヘタを切り落としてください。そしたらこちらをスライスしていきます。こちらもだいたい5ミリ幅ぐらいでスライスしていただくといいかなと思います。トマトはこのようにスライスしてください。それでは最後、鶏ささみですね。こちら一度この出た水分を切ってください。はい、そしたらね、手でほぐしていきます。途中でね、このように筋があると思うので、こんな感じでね、こちらは取り除きましょう。気にならない場合はね、そのままでも大丈夫です。これでほぐしていきます。このようにね、ほぐしてください。それではね、残りも同じようにほぐしていきます。はい、このようにね、裂いてください。では盛り付けていきます。まずですね、きゅうりを並べます。下に敷くイメージですね。はい、このように敷いてください。そしたら続いてここにささみを置きます。あとはね、トマトを並べましょう。はい、こんな感じですね。盛り付けはね、お好みでやってみてください。あとはごまだれをかけて召し上がってください。はい、これでバンバンジーの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにとても美味しそうに仕上がってます。それではタレをかけたいと思います。タレもすごく美味しそうに仕上がってます。これをね、たっぷりかけてね、召し上がってください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。美味しそうですね。ではきゅうりと一緒にいただきます。鶏ささみもふっくらしてて、あとこのね、ごまだれが最高に合います。生の生姜の香りが効いててすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のバンバンジーのポイントです。まず鶏ささみなんですが、今回はですね、3本で約 190g になります。こちらは目安にしてみてください。そしてこの鶏ささみに関しましては、今回電子レンジで加熱しました。こちら電子レンジを使いたくない場合はお湯で茹でていただいてももちろん OK です。電子レンジで加熱する際は料理酒を回しかけて、そして片面1分30秒ずつ加熱してみてください。そうすることでとてもふっくらとした仕上がりになります。もしね、普通の清酒を使う場合は最初にね、お肉に塩で軽く下味をつけて、そしてお酒をかけてレンチンしてみてください。そしてきちんと火が通ったら手で触れるぐらいになるまで粗熱を取ってください。そしてタレについてのポイントです。通常ね、バンバンジーとかを食べるときは結構ごまのペーストを使った少しクリーミーなタレをかけることが多いと思うんですが、今回はさっぱりとしたごまだれに仕上げてます。さらにね、すりごまで作れるのですごく簡単にできると思います。味についてはですね、今回隠し味にお味噌を加えてます。使ってるのはね、合わせ味噌なんですが、少しお味噌を入れていただくことでコクが出てとても味わい深
かい仕上がりになります。そして最後ですね、仕上げる時は鶏ささみを手で裂くんですが、その時にもし筋が気になった時はね、こちらは取り除いてください。あとはお好みで盛り付けて召し上がってください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はバンバンジーを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。